シャクシゴケは、薄バゼニゴケ目に分類される、コケ類。本種の実で、シャクシゴケ属を構成する。北海道から九州までの日本。日本固有種で、シャクシゴケ属も日本固有である。養生体は、暗緑色で薄く、列片は小さい。養生体には小さな黒い点が、一定間隔を空けて2列に並んでいる。 黒点部分は2層の細胞で囲まれた空所で、中に卵巣がコロニーを作って共生している。空所の上から枝分かれする管のような毛がコロニーに入り込む。毛の中には原型質がある。毛先はマリー。尺子ゴ毛と共生している卵巣は念珠藻の一種で、あるが、実験的に他の植物などから抽出した念珠藻を移植しても、 共生関係が再構築される。養状体の先端には三日月型のへこみがあり、そこに無正目をつけて繁殖する。また、尺子ゴケの植物体にはフェノール製の化合物であるカビクラリンを含む。この物質は他の生物からは知られていない。 同じ薄葉銭ケかの薄葉銭ケに類似するが、薄葉銭ケはとっくり型の容器を形成し、その中に無正面を作るため、尺子ゴケと区別できる。ありがとうございます。